たまたまたわけだばかりー、ありがとうございます。ほら風で倒れてるからね。ということで俺顔映ってるのこっちで、こっちでね、お願いしますね。ということで、最後の3箱目でございます。最終日でございますね。最終日の方、ね、ここまでどれぐらいの方が見てるかわかんない。前ね、前回ね、すごい長かった、30分くらいあって自分で動画編集してて、眠くなるって言ってたという感じです。これね、あの箱ね、あの見てください。これあの1箱ですね、1580円でございます。安いですね。そう、前、前回ほらね、2000いくらでもっとでかかったもんね。だからちょっとね、調子とって細かくね、こうあだこうだ言ってたら、だいぶいつもより多くなる。でこれが長いんだね、これがね。はい、行きましょうか。はい、行きましょう。はい、ダーン。なんでしょう、これかし、かしましって書いてあるんだ。かしましなんね、これはなんかねぎまだぞ、ねぎまですね。はい、なんだ、 T シャツは可愛い T シャツ、可愛い T シャツね。ちょっとあのまた広げちゃうと時間があるからね。はい、 T シャツです。あ、ワンドシンセザーズのなんか服やつ、キレキレするやつ。はい、サラザンマイのフジクリのやつ、サラザンマイのやつね。なんか焼酎出てますレギュラーだな、カメライダーの多分多いな。ストラップカバー吉野俊介さん37歳ね。できたぞ、これね、いつものやつ、ドラゴンボールの、お、コップ、ね、これちょっと、あれなんですね、お、ファンタシーサオライ、また長くなっちゃうから、お、DMM スクラッチ、絆アイスクラッチ、アクリルサーブ、かわいらしい、メガネ、英語でお知らせ、目覚ましスロー、あ、真剣ゼミナー、真剣ゼミナー。でしょうね。はい、何これ消しゴムだって、消しゴム、コーラと消しゴム、ポケモンの、なんか懐かしいなこれ、ポケモン、ね、あ、ポケモン多いな今回、指人形ですね。かね、汚れてる。あ、これジュースカーがついてるかな、走るやつ。ポケモンバール開かない、開けやすいないですか。開いた、なんかこう、なんかハッピーセットかなって、で回ってなんかやっぱやつルーレット。あ、これ何、これ、はい、マックのハッピーセット開けてないやつ、ターザン、ターザンだってよ、懐かしいね、ターザン。お、何これ、なんかいろんな違うのが入ってるけど、お人形ですね、お人形、お人形、あらあら箱がついちゃったね。まあ使ってないってことですね。ペン、ペンが入ってる、アイハーバーね、金色のコルダーか。お、ポケモン、ポケモン多いな今回。消しゴム、あ、妖怪ウッド消しゴムなんだろうね、はい、なんだろう、はーいってやってる、はーいってやってる、額縁サンドね、なんとかの世界、あ、なんとかの世界、なんとかの世界、お化けみたいなね、なんか実写の、実写のペン、なんか俳優さんみたいな、なんだこれ、いっぱい同じのが入ってるぞ。サン、サンリオ化、したら、サンリオ化したら、こんな、あー、なんかそういう感じ、あ、ペン、え、ペンスラとかじゃん、そうなの、同じのがこんなにいっぱい入ってるんですね。在庫処理ですよね、同じのがいっぱいっていうね。消しゴム、消しゴム、なんかね、昭和感が面白い。スーパーボール、スーパーボール、ね、歌乙女とか、歌乙女、なんでしょう、なんか、手につけるなんでしょう、あ、これブリーチ、ね、回答かけるゴムですね、ロールケーキっぽい、消しゴム、なんだろう、乙女パーティー特典 DVD アニメ、乙女、乙女以上かな、
ャイニーって書いてある。韓国の書いてあるかな。これ夢銀河、ね、夢銀河すごいなって。さっきのシリーズかな、ドラグルキラーフェストアイズかな。ペンのセット、ウミネコのパスケースね、コロニーのやつ、消しゴム多いな、消しゴム、なんかコロコロスタンプみたいなね。これさ、あれじゃない、あ、違うわ、これおかしいなやつね。あ、プリプリです、気持ちいいです、ポケモンの指人形、はい、はい、ワンステーション、これ何度出てくるんですかね。おFIFA ワールドカップ、コリア対ジャパン、コリア&ジャパンのやつ、ね、エクストラ、懐かしいですね。クリスタルワールド、なんか道具入ってますよ。消しゴム、消しゴム、これポケモン、なんだろうな、ペンだな、100円ついてるな、ペン。僕さっきやったらファンタシスターオーライついてる。細かい、ドラクエのペンのやつだ、ペンの、あのペンのコロコロって転がってる。なんだろうな、これ、アーティストグッズだな。あ、これ韓国の方かな、ちょっとね、韓国の方っぽいな、はい、これはナメコのやつ、消しゴム、ポッキー型の消しゴム、これもさっき見たな、なんか額縁スタンドのやつ、はい、ポカチュウ、消しゴム多いな、細いな、文字消しだって消しゴム多いな。うちの子供の小学校はね、こういう消しゴム持ってっちゃいけないんですよ。だから出てもね、使い道がないですよ。だから白いね、四角い消しゴムしか使っちゃダメみたいなね、そんなのがあってね、なんかこういう消しゴムね、時々もらったりするんですけど、学校持ってっちゃダメみたいな。爆炎だって、鉛筆、ダンボール線機だって。あ、もう一回あったね、なんかおしゃれな、はい、細いな、細かいな、細かいっすね、細かいの、ほら鉛筆入ってた、鉛筆シリーズだよ、1本50円でだって。これなんかね、ね、おしゃれ、涼しげ、うん、ね、ね、ピカチュウ、ピカチュウ、これ銀玉かな、銀玉のペン、これもなんかクリアの、ね、カード。あ、懐かしい、シャーマンキングだ、懐かしいですね。なんか急に終わっちゃったの、シャーマンキング、懐かしいですね。あ、これはあれかな、月姫、月姫、懐かしい、このゲームですね、やったことはないけど、なんか秋葉でね、あの修行室を見て、その時にあったんですね。お、なんだこれ、今こっちは見たの、こっち見たの、慶応だよね、ブログだったんですね、ということで、トライ、トライセーフ、クラッシュバック、トライセーフ、何だ、トライセーフって何、トライセーフって何、分かんないから、はい、ダイナイス、何これ、DMMS クラッシュ、なんかもらえたのかな、スリルコースター、かわいいですよ。山田くんと7人の魔女、メタルアート、ペット金属の、これいいっすよね、もうこれはいいよね、はい、消しゴム、これもなんかアクリルスタンド、名前わかんない、おばけ、おばきゅう、おばけ、おばきゅうじゃないね、頭に50円でシール貼られてる、頭に貼られちゃってる、あれですよね、スーパーマリオのね、おばけですね、あ、デュラララのやつ、アイスクリームの形してる、消しゴムでしょうね、かわいい、あ、銀玉のやつ、カードが入ってクリアのカード、さあさあさあ行きましょう、お、これはなんだ、あ、ちょっと折れちゃってるな、悲しい、ヒーローアカデミアのやつデクくんですよね、これなんだろう、あ、イースのやつだ、ゲームのやつ、キャラクターイースで、お、なんだこれ、これあれじゃない、セルガ、これガンダムのGガンダムかな、ドモン、ドモンバディファイトした
線だって使った万年筆っぽいな。あ、これは羽生くんじゃない？羽生くん。羽生選手オリジナルカードファイル。これプリキュアの開いてない。あ、何これ？ニューパターン。開けたビニールバッグ。ね、海とか行く前にいいかもね。手をつけたら。ありがとう。こちらこそありがとう。そしてこれはサムオンマウスパッド、ね、あ、これシーツだな、シーツだな。これはちょっと開けない方がいいな、多分開けない方がいい。あ、これまた持った時開けるとちょっとセクシーすぎちゃってちょっと映せなくなっちゃうんですよね。猫ちゃん、少女漫画のブロックっぽいな。シークレットだよ、残念。書いてある、マウスパッド。これもなんだろう、カードっぽいな。あ、ね、カードみたいな感じですね。はい。なんだろう、これ。あ、キャラクター、名刺ケース3。あー、グレン・ラガンのやつだ。ね、あー、かっこいい。ワンダーランド2、ちょっとごめんなさい、知らないんであれですけど、またビニールバッグができました。お、ミニタオル、使ってないやつ、ポケモンのやつ、ね、EV がいろいろ変わるよってやつでしたね。これも、ね、消しゴム、消しゴムすごいな。お、なんか、あ、これフェイトかな、のフィギュアがスーパーのビニール袋が入ってる。紙袋とか、とかね、足がポキッと折れたけど、あ、消しゴム、消しゴム多いな。大人になるとなかなか鉛筆使わないからね、消しゴムなかなかあれですよね。消しゴム、なんだこれも。あ、これ使ってないな、タグついてるシャツですね。 T シャツ、T シャツかな、ハッピーツリーフレンズの T シャツ、ね、T シャツかな、パーカーかな、ちょっと生地が厚めだな。これもなんかあるな、これあれ、これもユニバーサルホワイト、あ、これワンピースのやつかな。なんかほら、ユニバーサルのバッグに骨がついてるからワンピースのやつかもしれない。海軍かなんか着てるやつかな、どうなんでしょうね、ちょっとわかんないけど、シャツ、白シャツ、爽やかなシャツ。多分俺はね、サイズが合わない。いや、業界の人です。俺ね、こういうの大体サイズ合わないから。カード。開けてない。お菓子じゃない。あ、黒羊だな。黒羊の特製ボールペン。雑誌の付録かな。コミック。ドラゴンボール出た。ドラゴンボール倒す。ね。なんだこれは。これで分かりましたね。違うんだけど、あ、これヒーローアカデミアのカードね。カードかな。ストロベリーメモリーのシリコンバンド、シリコンバンドはもういいっすよね、多分。あの色がついてるから透明のビニールですから、あれですもんね、字が書いてる。わかりません、名前が書いてないとわからない。ごめんなさい、名前が書いてないとわからない、すみません、ね。これもジュースのおまけ、ペットボトルカバー、
喉乾いたな、喋りすぎだな、言葉のやつ。何も飲まず食わず、なんだこれ、なんかピー、なんか楽器とか入れんのかな、わかんないけど、はい、刺激の剣のやつ、はい、もうそろそろ終わりじゃない、もう見えてきたよ、長かったね、あ、これはちょっとね、これはちょっとあんまり見せない方がいいな、セクシーなやつだね、なんでこんな曲がってんの、あ、水が入っててね、こういうなんか動くやつなんだけど、水分がなくなっちゃった、なんか水の中でさ、ふわふわかわいいみたいなね、これはちょっとね、セクシーです、これディズニーのカバーかな、こうかな、で、これもなんか、何なんだろう、下敷きです、さっき見ますと、動かない、これもさっき見ケーブルって感じね、これはこれちゃうかな、ヒールアカデミア、これは多分2つになるから、さっきの指輪とか星型の指輪くまのやつ、指輪くまのやつ、はい、ポケモンのフィギュア、これなんだろうな、なんだろう、塩マーカーってことか、誰かね、こんなにやるもんじゃなくない、まとめて、なんだろう、歯磨き粉かな、ホテルのポケモンね、トカゲだ、トカゲだよ、キルーって、ね、さっき出ましたね、一番カフェ、バンドやろうぜ、ビッグギター弾くときからですね、カリーズカーコーヒーって言ったら、ワールドトリガー、懐かしい、ワールドトリガーのカード、そこと書いてあるね、ポケモンの指輪、あ、これさっき言ったやつだろ、あのタブイの指輪、光るんですね、はい、最後でございます、はい、もうこれ最後、おしまい、一番最後の品は、フェイトのグランドオーダー、のロングタオルということで、長かった、3箱連続は長かった、ということで、で全部見た人がいないかもしれないですけど、一応やりました、頑張ったぞということでね、以上でございます、どうも東京ともかけー、ありがとうございました、なんかね、面白い話をこう入れながらやると後でやりたいですよね、さようなら、ありがとうございました、どうも東京ともかけー、ホームラン、イエーイ、ありがとうございます、始まったぜー、虹を掴む男だよ、川野田の虹を掴む